さてと。今日がメジエドの期限だろ。双葉はまだ寝てるし、このままではまずいな。よう。相変わらずだよ。今日若葉の命日なんだ。だから毎年こうやってな、お前の分もあるから。若葉にそっくりだよ。頭がいいところも常識では測れないところも。若葉よ、仕事も子育ても充実してる時にいきなり死んじまいやがって。そういやお前、俺とケンジのやりとり、ああ前に来たスーツの女ケンジなんだけど、その時の話気にしてただろ。また来るかもしれねえし、話しとくわ。あの女が俺から聞き出そうとしてたことは、若葉の研究についてだ。パレスで言ってたやつか。研究内容は知らなくてもいい。その研究をめぐってごたごたがあったんだが、当然若葉も巻き込まれてた。それでな、若葉の死因だが自殺ってことになってるが、不審な点もある。不審？殺なのか。研究内容を奪って利用したい輩がいたとかな。誤解するな、証拠は一切ない。だから双葉には言ってない。余計に悩ますことになるかもしれないからな。双葉もパレスで不信感を覚えたようだったな。ただ俺後悔してることがあんだよ。若葉な、死ぬ直前 SOS を発してたんだ。死ぬかもしれないってな。冗談だと思って流しちまったんだけどよ、もし真面目に受け取ってたら。俺が双葉を引き取ったのは食材の気持ちもあるんだ。双葉は何の責任もないのにひどい目にあった。心ない連中から罵られ、かわいそうに。なあ、心の傷ってよ、どうやったら治るんだよ。俺もそう信じて待ってるけど。お前、ぬるい。え、こんなの売り物になんない。そんなことよりお前、どうやってここまで。
歩いてきた。平気なのか。ダメか。そうじゃねえだろ。お前が家の外に出るなんて。心配かけた。そうか。そうか。ところで今日何日だっけ？21日だよ。何かあったような。あ、それだ。今からやるぞ。来い。今度は私が助ける番。メジエド、許せん。どうやって料理しようか。オーケー、ラジャーだ。おい、双葉、時間ねえけど間に合うんだろうな。にゃ、猫が喋った。夢、もう一回寝る。夢じゃない、起きろ。なんとか言ってくれ。おお、早くしてくれ。まあいいか、始めるぞ。ずっとカチャカチャやってるだけだが、本当に大丈夫なんだろうな。おい、双葉。聞こえてないみたいだ。すごい集中力だな。散らかってるな。よく集中できるもんだな。双葉、お前ちょっとは片付けろよ。うんうん、聞いちゃいね。しょうがねえ、退屈だし掃除でもしてやるか。はあ、ちょっとはマシになっただろう。どうだ双葉、こっちは終わったぞ。そっちはまだか。まるで聞いてねえ。待つしかないか。おったー。どうした、何が起きた。終わったって、何が終わったんだ。綺麗になってる。なんで。掃除してやったんだよ。それより終わったって本当か。メジエドの方は片付いたんだな。片付けたら部屋が片付いた。なんか知らないけど。よし。双葉、おい双葉、どうした。寝てやがる。よくわからんが片付いたらしいな。我が輩たちも帰って寝るとするか。
いつまで寝てんだ。夏休みだからって調子に乗んなよ。いや、お疲れのご様子だな。お邪魔しちゃってるよ。本日未明、ハッカー集団メジエドが開設するホームページが改ざんを受けているのが発見されました。トップページには怪盗団のものと思われるマークが掲示され、メジエドのメンバーとみられる日本人男性の個人情報が不正に公開された模様です。話題になってた奴らか。メジエド側からの反応はありません。なお、彼らが予告していた犯行ですが、今現在までに行われたとの情報はありません。一連の事態を受け、取りやめたとの憶測も流れています。よっしゃやった。揃いも揃ってニヤニヤしやがって。気持ち悪いぞ。営業妨害だ。 CM の後は各分野からゲストをお招きして詳しいお話を伺います。客いないっすよ。うるせえな。客も夏休みなんだよ。つか気づけば夏休み終わっちまうよ。まだ10日もあるぞ。どっか行きたいけど、双葉ちゃんを放ってはいけないよね。気になることもあるし、例の研究とか。今起きたのか。おはよう。警戒されているようだな。ねえ、上行かない？お客さん来たらますます縮こまっちゃうよ。双葉、こいつらと遊んでやってくれ。常連さん来る時間だし、店に居座られちゃ迷惑だ。ハッカーによる被害がゼロに終わったのは結果論でしかありません。私が問題にしたいのは警察、ひいては政府の態度です、と言いますと。真剣に対策を講じているでしょうか。人々が安心して暮らせる社会を作るのが政治の務めではないでしょうか。残念ながら今の内閣に問題を解決する力はない。そんなものは解体するしかないでしょう。党や会派を超えた新たな政治の枠組み、万民の安寧のためとなる理想の国、今こそ私の政治生命をかけて実現させなければと考えております。この政治家なかなか見どころのある男だな。そうね、老後の不安が少しでもなくなるよう頑張ってほしいわ。マスターどう思う？ああ悪い、聞いてなかった。怪盗団が盗んだのはあくまでもさくら双葉の心だけ。メジエドは彼女が現実のクラッキングで潰したっていうの。確かに起きた事実とは合致するけれど、もし本当なら意識若葉は自殺ではなかった。研究を潰す目的の第三者によって命を狙われた。若葉の死は2年前、あれが起き始めた時期とも一致する。まさかマダラメや金城が言った異世界を使う別の悪人、実在するの？騒がれてる精神暴走事件のこと少し話したわよね。人が急に意識を失ったり凶暴になったり、
なぜだかそんなことが続いている不可解な事態、世相の乱れだとかそんなことで説明がつく話じゃない。私はあれは人為的に仕組まれた一連の事件だと睨んでる。ずっと手口の謎が解明を阻んできたけれど、君の出現で可能であることがほぼ実証された。ところが肝心の君の証言を取ってみたら別の悪党が浮かび上がるなんてね。そいつのこと君たちはどう見ていたの？自分本位な言い草ね。人の心に勝手な手出しをするのは怪盗団も同じじゃなくて？まあどうだったにせよ、君たちにも相当な覚悟があったことは確かなようね。君なのか、それとも別の誰かなのか、どちらにせよ必ず突き止めるわ。じゃあ次の犯行の話に移るわ。奥村邦和、当然知っているわね。何しろこの男はこの件に関する証言は重いわよ。理由はわかるわね。心して答えなさい。君たちはこの奥村に何をしたの？しかし、まさか認知症の人物があんな怪物に大化けして襲ってくるとはな。今後はシャドウだけが敵とは限らないわけか。お城の奴隷とか歩く ATM とか、今までは被害者のイメージだったのにね。認知症の人間は見た目は生きてるようでも実際はパレスの景色の一部、建物とかと同じ。言い換えれば多分主の認知次第でどんな姿にも強さにもなるのよ。研究でどこまで分かってたのか、ぜひ直接聞きたかったわね。研究な。双葉の母さんがやってたのは認知科学っつうんだったな。これまで聞いた情報を全部まとめると、悪用すると人が死ぬらしく、精神暴走事件に関わっている可能性がある。認知とつく名称からも異世界とのつながりを感じるわね。しかもその研究は何者かに奪われ利用された可能性がある。双葉ちゃんに偽物の衣装を見せた奴らね。真実ならば許しがたい悪党だ。ねえ双葉、他に思い出せることはない？なかなか手強いわね。これは反則でしょ。それなあ、一口。ケチ。少し休憩しましょう。考えたんだけどね、いくら双葉が天才でもそんな簡単に世界的なハッカーを潰せるもんなの？怪盗団を挑発してきたのは日本のやつ。メジエドの中でも日本のやつなんて大したことないの分かってた。なんで分かんの？メジエドの創始者は私だもん。どういうことかな。言葉通りに受け取ればいいの？そうだ、初めは私一人、義賊って呼ばれてた頃だ。でも匿名なのはいいことに、よくわからん奴らが世界中に増殖した。そいつらがサイバー犯罪をしてたわけね。でも全員吊るし上げるわけにもいかず放置。つまり真のメジエドは双葉で、俺ら雑魚相手に怯えてたわけ？最初から言えよ双葉。メジエドの名は捨てた。私はアリババだ。双葉、あなたこれからどうしたいの？秘密を知った以上仲間になってほしいところだけど。いいよ。軽っ。メメントスを探るのも効率よく進むかもね。
まあ確かに双葉マジすげえし、俺ら戦力倍増じゃね。ねえ双葉、私たちのことはどうやって知ったの？内緒。ハッキングはどうやって覚えたの？プライベート。ナビはいつ手に入れてたの？黙秘。なかなかユニークだね、双葉ちゃんって。けど会話がこの調子じゃこの先困るよね。せめて普通に意思の疎通くらいはできないと。どうするリーダー。いやダメだろう。まずは打ち解けるところからね。一人ずつ一日ずっとつきっきりで過ごせば少しは慣れてもらえるんじゃない？なるほど。こちらも今は夏休みで時間があるしな。早速明日から始めましょう。なら最後の仕上げで海行こうぜ。人いっぱいいるし、砂漠で干からびたし。それいい。つーか海行ってなかったわ。選択肢あるけど一択のパターンだ。明日は私が来るからよろしくね。俺も手伝うぞ。明日は空いているからな。ありがとう。あとは空いてる人で予定を組みましょう。オッケー。できるかな。なんで我が輩？ストレスは美容に良くないですよ。これが落ち着いていられる？気持ちはわかります。ハッカーの一件で私たちは無能呼ばわり、挙句の果てには怪盗が正義？ないでよ。メジエドを片付けたのは怪盗団自身か、もしくは熱狂的な信者でしょう。一切証拠は残ってませんし、かなりの腕前のようですが、どちらにせよ世間は怪盗団が退治したという認識です。私たちが思ってる以上に怪盗団は急激に支持を得て勢力を伸ばしてる。異常事態ですよ。大衆捜査すら疑いたくなる。それこそ精神暴走事件を目論むような大きなバッグがついている可能性も。もっと早く力のことに気づいていれば。あなたがそんな言い方するなんて珍しいわね。こんなの僕の正義が許さない。The real question to be